で角を取る戦いも始まりました。では次の問題です。どうぞ。木星科の常緑の木で、秋に可憐な白い花をつけ、木偏に冬と書く植物。赤。その通り。赤の方。さあ、何番17番。17番。いった。18番の白が赤に変わった。次はこの問題です。どうぞ。童謡、里の秋で母さんと2人でいろり畑で煮ているのは